今回の問題。イーサーチャネルは複数の物理リンクを一つの何々として扱う技術。一般的にはリンクアグリゲーションと呼ばれ、何々で規格化されています。イーサーチャネルのメリットは4つ。何々の増加、何々の確保、何々バランス、設定の何々です。当てはまる言葉を考えてみてください。それでは答えの発表です。イーサーチャネルは複数の物理リンクを一つの論理リンクとして扱うことができる技術です。一般的にはリンクアグリゲーションと呼ばれ、IEEE802.3AD で規格化されています。イーサーチャネルのメリットは、帯域幅の増加、冗長性の確保、ロードバランス、設定の簡略化です。お世話になっております。マサルです。今回から CCN 編は第6章のイーサーチャネルに入っていきます。マサルの勉強部屋 CCN 編はこちらの黒本を意識して動画を作っているので、黒本をご用意いただくとより理解が深まると思います。もしまだご用意していない方は概要欄に Amazon の購入リンクをつけておくので、ぜひ手に入れてください。ちなみに電子書籍版と単行本版がありますが、黒本は結構分厚くて重いので電子書籍版がおすすめです。それでは第6章イーサーチャネルスタートします。イーサーチャネルとは複数の物理リンクを一つの論理リンクとして扱うことができる技術です。物理、論理、この言葉に注目してください。例えばこのような構成があるときにスイッチ間を接続しているのは物理リンクの2本です。イーサーチャネルを使うとこの2本の物理リンクを1本の論理リンクとして扱うことができるようになります。イーサーチャネルはシスコが開発した技術です。後にリンクアグリゲーションコントロールプロトコルとして IEEE802.3AD として規格化されています。なので一般的にはこのような技術のことをリンクアグリゲーションと呼びます。シスコでは元々のイーサーチャネルという呼び方をそのまま使っています。イーサーチャネルもリンクアグリゲーションも複数の物理リンクを一つの論理リンクとして扱う技術です。イーサーチャネルのメリットは大きく4つです。帯域幅の増加、冗長性の確保、ロードバランス、設定の簡略化です。一つずつ見ていきましょう。まずは帯域幅の増加です。最大8本まで物理リンクを束ねることができます。例えば 100Mbps のリンクを8本束ねれば 800Mbps、1GB のリンクを8本束ねれば 8GB の帯域幅を作ることができます。既存のスイッチポートを使って帯域幅を増加させることができます。またこの帯域幅のメリットはスパニングツリーと比較するとさらによくわかります。スパニングツリーの場合、スイッチ間を2本の物理リンクで接続したとしても、1つのポートはブロッキングステータスとなり利用することができなくなります。つまり2本リンクがあったとしても、結果として1本のリンクしか利用できなくなってしまいます。しかしイーサーチャネルの場合は2本のリンクを束ねて使うことができるので、両方のリンクを使うことができます。スパニングツリーと比べて帯域幅をより有効に活用することができます。次のメリットは冗長性の確保です。障害発生時、チャンネルグループ内のアクティブなリンクにフレームを振り分けることができます。このような機能をフェイルオーバーと言います。新しい言葉がいくつか出てきたので説明します。まず、チャンネルグループ。チャンネルグループというのはグループ化された物理的なポートのことを言います。今回の構成の場合、FA0-1 と FA0-2 を束ねているので、チャンネルグループは FA0-1 と FA0-2 です。なお、このように2つのリンクを1つで扱うということは、ポートも1つとして扱うことになります。チャンネルグループで扱う1つの論理的なポートのことをポートチャンネルと言います。グループ化された物理ポートの集まりがチャンネルグループ。チャンネルグループで扱う論理的なポートがポートチャンネルです。よく出てくる言葉なので、チャンネルグループ、ポートチャンネル、しっかり覚えるようにしましょう。では、冗長性の確保に話を戻して、イーサーチャンネルでは、障害が発生したときに、チャンネルグループ内のアクティブなリンクにフレームを振り分けることができます。FA0-1 で障害が発生したときには、FA0-2 を使って通信を継続させることができます。このように障害が起こったときにアクティブなリンクに振り替えることをフェイルオーバーと言います。イーサーチャンネルのフェイルオーバーは瞬時に行われます。多くの場合、イーサーチャンネルでは瞬時に経路を切り替えることができるので、ユーザーは障害発生に気がつくこともありません。スパニングツリーの場合は再計算を待つ間、通信ができない時間が発生しましたが、イーサーチャンネルの切り替えは一瞬です。イーサーチャンネルの方がスパニングツリーよりも高い可用性が確保できていると言えます。ちなみに可用性という言葉は CCNA の試験には関係ないと思うんですが、可用性という言葉もよく現場で聞くのでしっかり覚えておきましょ
可用性というのはいつでも使いたい時に使えるという特性です。可用性という言葉もしっかり覚えておきましょう。メリットの3つ目はロードバランスです。ロードバランスというのは日本語で言うと負荷分散ですね。一つのリンクにトラフィックが集中しないようにする機能です。先ほどイーサーチャンネルを使うと複数のリンクを1本のリンクとして使えると言いましたが、実際は物理的なリンクの集まりなので、転送されるフレームは個々の物理ポートに振り分けられます。振り分けルールはスイッチによって様々あります。代表的な振り分けルールとして送信元 MAC アドレスによる振り分けがあります。例えばこのような構成で振り分けルールが送信元 MAC アドレスの場合、上の PC からのフレームは送信元 MAC アドレスが PC1 なので上の経路を使います。下の PC からのフレームは送信元 MAC アドレスは PC2 なので下の経路を使います。このように送信元 MAC アドレスによってフレームを振り分けて通信させることで特定のリンクにトラフィックが集中させないようにすることができます。ただ実際は送信元 MAC アドレスによる振り分けを行った場合、帰りのサーバーからの通信に注目すると必ずどちらかのリンクにトラフィックが偏ることになります。今回の場合だと送信元 MAC アドレスがサーバー1なので、サーバー1として上のリンクを使うと振り分けされれば全てのトラフィックは上のリンクに集中してしまいます。さらに PC1 と PC2 を比べて PC1 の方が通信量が多く PC2 の方はほとんど通信をしない、このような場合でも PC1 からの通信としてずっと上のリンクを使い続けることになるため、均等なロードバランスとは言えません。均等なロードバランスをするためには利用環境に合った振り分け方式を設定する必要があります。最後のメリットは設定の簡略化です。設定はポートチャンネル単位で行うことができます。一度複数の物理ポートをチャンネルグループにして設定をすれば、その後の作業はポートチャンネルに対して行います。それぞれの物理ポートに一つずつ設定をする必要がなくなるので、設定を簡略化することができます。それでは今回はイーサーチャンネルの基本を一緒に勉強しました。今回の学習内容をまとめていきましょう。それでは今回のまとめです。イーサーチャンネルは複数の物理リンクを一つの論理リンクとして扱うことができる技術です。一般的にはリンクアグリゲーションと呼ばれ IEEE802.3AD で規格化されています。イーサーチャンネルのメリットは帯域幅の増加、冗長性能の確保、ロードバランス、設定の簡略化です。それでは今回はイーサーチャンネルの基本を一緒に勉強しました。これからしばらくイーサーチャンネルを勉強していくので一緒に頑張っていきましょう。それでは今回の動画は以上です。もし今回の動画がお役に立てば高評価、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。